どうもこんばんは、ゆうです。栄冠9実況プレイやっていきましょう。いや前回マジ奇跡やね。いやマジこのゲーム魔物ゲーやね。はい、ということで今回2回戦からねやっていきたいかなと思います。よっしゃ、いやよう買ってくれたわ。俺ねワンアウトでね魔物使っても負けるんちゃうかなとか思ったけどね。鉄仮面さあ、いやでも、ようフライとか上げてたけど、よう落としてくれ、相手がね、落としてくれたわ。と、ちゃんと取るときもあるからね。さあ、甲子園出場したい。お、ちゃんと出るようになったやん。三重水産高校、マイフバいいですね、今回2回戦。やっていきましょう。やっぱああいう B ランクとかやったらね、自動失点しちゃうっすもんね。いやー、ちょっとこれ大谷選手でいきますか。はい。これね、正直俺迷ってるとこがあって、キャッチャーこれ、守備と捕球いいじゃないですか、肩が。だから、あ、一緒か。どっちみち一緒か。3年生使ってる方がいいか、これやったら。まあまあ、オッケー。これで行きましょう。魔物はね、二人、50%やからね。地区大会2回戦の模様をお届けいたします。一塁側、三重。三塁側、シュア。あ、マネージャー可愛いね、やっぱ、うちのチーム。いいね。ショートカットっていうの、なかなかいいな。おお、上がってるやん、前評判いいから。上がってるね。さあ、大谷くん。引っ張りや。同じぐらいですね。戦力は。うーわ、点取られる。点取られてしまう。おっしゃ、使おう。引っ張り。いいよ。うまい。ああ、惜しい。切れたか。うまい、よっしゃー、オッケー、逆転スリーラン、でかい、大谷大活躍。いや、いいね、大谷。よう、うちの高校に入ってくれた。救世主やます。まさに救世主。追いつかれるんかい。やばい、勝ち越される。ここを成長しよう。よし、オッケー。ちょっとあれですね、キャッチャーがやっぱいいキャッチャー欲しいね。大谷、もう一発頼もう。オッケー。なんでこん、なんであんな相手、引っ張りに警戒しとったんや。まあ俺が引っ張りにしとったからか。めっちゃ警戒しとったね。おっしゃ、勝ち越したよ。魔物ある。ナイス。ちょっとまだ掴まんでいいかな。まだ掴まんでいいか。よし、使わんでよかった。一塁ランナー回らんかな、回らへんか。これはよっしゃ、2点差。流し打ち、いやー、おっ、えそれそれる。さて3番から、いいやつ。流し打ち。いや、このバッターもなかなかいいからね。マジで、マジでマジっすか。それマジっすか。引っ張り。うわ、でもいいバッティングやね。しゃ、黄色線。ちょっと送りバント行こう。よし、ナイスバント。これいける、これいける。よし、いいやつ。うまい。いや、
いや、いけるんじゃん、今年甲子園。ほんまに魔物来てくれたら。いや、ようやく念願の甲子園やん。栄光の駆け足打たれたやからね。こういうのがあるからな、これ。これ負けとうときにされたらマジ、マジショックなやつやからな。さあ。これってできるかな？交渉か。海洋一回。いいね。ナイスキャッチ。オッケーオッケー。あ、やっぱ守備ってあげるべきやわ。めっちゃ思う。最近めちゃめちゃ思う。うーわ、はやっ。はやっ。おー、投球フォームかっこよすぎやろ。てか、よう取ったな、今の。セカンドってシビアわ。いや、この154球笑ってまうわ。1年生やろ、自分。よっしゃ、内角。おー、はいよ、ほんま早い。低め、取れるか。あー、惜しい。まだ大丈夫、いけるよ。あとワンイニング、ワンイニングちゃう、ワンアウト。打たせて取れ。おー、いいボールやな。低め、おっしゃ。はい、ということで2回戦突破ですね。よしよしよっしゃ。危なげなかったかな、まだ。前回のやつの方がもうドキドキやったからね。いいね、ホームランナイス。さあ、やっぱみんな1ずつかな、上がってるのは。うん。強豪校ならへんかな、早く。さあ、3回戦。準々決勝か。あと3回で勝つん。ねえ、スナイパー。俺、夜のスナイパーやけどね。さあ、ということで、準々決勝いきましょう。頑張るぜ。岩堀くん、君だ。いや、みんな調子いいわ。みんな調子がいい。これ、激アツやわ。さあ、準々決勝。渡来西高校か。俺なんかほんまに1年目2年目ぐらいの時にやった以来かな。多分そんな強くなかったよね。少年場？強すぎやん。マジっすか。魔物！よし！使います。いや。使っていいんかな？いや、これ使ってね、ランナー出たところで、チャンス操作が来ないことの方が多いんですよ。な、これは、残しとこう、やっぱり、前みたいに。全員打席は回ってくる9回とかね、負けてる7回とかで使いたいな。おーし！おい、よしじゃないわ。ライナー制やん、めっちゃ。おっしゃ、失点してない。あ、これ使おう。これ使います。このまま絶対使います。はい。やっぱり、さっきみたいなバッティングしてせえへんかな。ここで三振とかは持ってないで。ゴー。おお、よう見た。うまい。おし。やめろ、送球するよ。うわ、もったいね。まだ来る、まだ来る。まだチャンスは来る。もったいないね、今の。お祭り男。引っ張り。早い早い。打つの早い。投手いいね、相手の。うわ、やばい。これはやばい。ふぅ、使うぞ。引っ張り。ここで点取れんかったらマジ。よし！よし！よし！魔物の意味なかったけどね。さあ、今日初めてのピンチ。いや、このままでいこう。急成長。はい、成長したよ。内角。おーし、ナイスボール。低め。取れた。
よーしよしよし、やっぱ痺れ上げるべき。よーし、セット、ナイスボール、外角、よーし、めっちゃ集中してるよ、これ。俺めっちゃ集中してるよ、これ。あと相手強いもん、これ。いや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 、重い球、俺重い球持ってるから。よかったー。早く早く早く投げろ、早く投げろ、早く投げんかい。よしよしよし、ストーン、ステイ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 。いやー、これはやばいなー。ここやばいねー。ものすごーく盛り上げよう。前進守備。ちょっと相手のね、チーム見てなかったなー。あー、強いね。強いわ。ただ、一回戦のイナベ電工高校に比べたらまだまし。わー、これ、こいつ強いな。379やろ。いや、こっちの方が上やから。こっち501ですから、ピッチャー。なかなか失点せえへんぞ。入らへん、入らへん。球が入らへん。ここ別にファーボールでもいいんですけどね。ただ、押し出しがもうめんどくさいんですよね。内角。はい、外角や。よしよし、これチャンス。落ち着いて落ち着いて、集中して。よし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 。今の外角っすね。あー、やっぱこのピッチャーやばいな。相手チームにおられたら嫌やな。よーし。オッケーオッケーオッケー。どれがいい？緩急。マジっすか。緩急って怖いよね。俺緩急あんま使わへん理由これなんですよ。なんで使ってんって話やな。いやー、痛いなー。今のホームランマジ痛い。横須賀くんが魔物かどうかっすよね。あと、いつもこの準々決勝で負けるからね、勝ちたい。あいよ、究極の思考。これ一塁ランナー、あ、でか。別に盗塁が C か、あ、盗塁せん方がいいな、やっぱり。うちのチーム盗塁したらあんねん。よし！さあ、横須賀くん、魔物、頼むで、魔物。ドゥルルン、ラッキーボーイかよ。これはまずいな。これはまずいぞ。ただ、ハイボールヒッター。阿部ヒ、パワー、阿部ヒとハイボールヒッター。ヒッ、出たー！出た、出た、やっちゃった。まあ、行くよ、俺。いや、やめとこう。やっぱやめとこう。怖いわ。引っ張り。うわ、今の入ってなかったんや。よっしゃ！やったぜ！やったぜ！マジ助かったー。いや、この子1年生の時ほんまにもう、基礎能力が低すぎてね、一生ベンチかなと思ったけど、性格見たら打ち気やったからね。助かったわー。やつ。いや、もうヒットエンドラン行こう。あ、やっぱやめた。流し打ち。流し打ち行こう。落ち着いて。ここ取るかな、これ。うん。これでツーアウト。野手能力めっちゃいいからね。流し打ち。早い。さあ、2点勝ち越したよ。あと3イニング。よし、あと2イニング。ここチャンス。ここ集中。送りバントめっちゃ進めてるやん。流し打ちやろ、これ。めっちゃ進めるやん。やめとこう。流し打ち行こう。俺を、自分を信じて。やっちゃったぜ。おっしゃ！魔物使ってないよ。魔物使ってないよ、今。よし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 。さあ、もうヒットエンドランやりません。引っ張り。あ、この子流し打ちの方が相性良さそう。打率悪いな。この子打率が悪い。よし！ノーアウト満塁ですよ。これもうね、犠牲フライやね。安牌に犠牲フライ。行きましょう。スリーランホームランナイスだよね、この子。お。うまい！これよ、いけそう。準々決勝突破。4点差。面白いね。これ、追い込まれるまで犠牲フライ。あー、追い込まれたね。だったら引っ張りかな。
よしよし、相手体勢崩した。オッケー、後藤さん。これ消えるかな。まだ油断はできないですけど。いやー、盗塁なんでこれ5なんやろ。俺これが知りたい。この子のホームランナイスだね、今日。送りバント。あ、やばい、これやばい。おっしゃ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 、あぶね。村井くん、中島ちもう1点取ったらだいぶ大きいけどね。先輩ゴー。うん、まあまあでもここに3点取ったんでかいな。おっしゃ、この回抑えたら勝ちっすね。さあピッチャーかよ。この系統大好きやからね。この系統大好き人間やから。いいよいいよ。臭いとこ。よし、もう一回行こう。うん、外角。ナイスボール。あれストライクやねんな。低め。よし、4、6、3。 OK ね。俺久しぶりにゲッツー決まった。いつもね、体勢崩すんすよ。あと一人やね。この相手強いかも。 B に勝てるよ。あった俺。やっぱ天聖 OB とか天才やわ。魔物と。この3つ揃っとったらいけるわ。なかなか試合を終わらせてもらえない。それが準々決勝。いや、それが高校野球だ。ゴッ。オッケーオッケーオッケー。あ、打たせ、それ。追い込んだ？よし、追い込んだ。あと1球。低め。マジで？マジっすか？危ねえ。ホームランか思った。危ない危ない。ああ、焦る焦る。よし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 、もう一回。オッケー。よし。オッケー、ということで、ちょっと焦ったけどね、相手の B ランク見たときは。なんとかね、この準々決勝突破できましたね。俺多分3年ぐらい連続で準々決勝でつまずいてるんで、一つなんか壁をぶち破った感じですね。いや、よかった。ほんまこのゲーム寿命縮むわ。いやー、これやばいっすね。いや、でも大谷が今までホームラン打ってとかしてくれたからさ、信じよう。信じる。あと1点。あと1点なんだ。